さあ皆さんこんにちは。さあニューイヤー駅伝の最終区をさっきまでね走ってたわけなんだけど、なんだまた国道50号に戻ってその続きをね皆さんと一緒にね共有できたらと思ってるんで、もうちょい待ってくんないと。まあ今日のここの上州前橋はもう寒いったらありゃしね。ね気温はねそこまでまあ低いんだけど、そこまで低くねって言っとくか。なんつってもこの空っ風がねもうビュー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 吹いてて、もう寒いったらありゃしね。ねえ、ちょうど俺の右側に相馬さんに今春菜のね相馬さん、春菜さんを形成する一つの相馬さんに雪雲がこうかかってて、群馬県庁はねちょうどその国道50号の五差路の辺にねちょっとビルがねこう立ち並んでるんで、まあスバル富士重工のビルやあとは東和銀行のビル、その辺かね、日本情報産業が入ってるビルとかあの辺もかな。まあ県庁が見えねえね。ちょうど赤な、あ青になっちゃいました。でこの信号を行くと国道50号に、ここでここが国道50号ね。この何小学校だっけ、何小学校、三河町、前橋三河町、このまままっすぐ行くと前橋駅、このまままっすぐ行くとここが前橋駅で、ランナーは ここからだとこう走っていくんね。こっち側が群馬県庁、ここまっすぐ行くと群馬県庁、ね、逆にこっち行くと伊勢崎太田の方面になるわけで、ね、この辺明日結構応援する人がいっぺいいるんじゃねえんかなっつんでね思ってるんだけどね。なんでこうエンジンかかるのかな、 E パワーのわかんねえところ暖房も入れてないのにさこうエンジンかかるんだよね、バッテリー満タンで。さあ行きましょう。よし右折、早く寝なきゃだっつんにね。まあ焦らねえ焦らねえ、焦ってもしょうがねえね。どうやってもこっからね家に帰ることは、家に飛んでいくことは不可能なんで。あらららら、あ矢印が出るんだ、ね、さあ、おなんか審判の車が、審判の車があるぞ、審判の。ちょっと一旦止まって、はい、止まったんで審判ね、はい、動きまーす、はい、さあ審判の車が右折して、はい、今ね、ちょうど何だニューイヤー駅伝の審判の車、審判の車は何を乗ってるかって、さあ皆さん何を乗ってるでしょうかね。審判の車は、30のトヨタアルファード前期型でした。電気型はねだいぶ少なくなってきてるね。なんで後期があんなに増えてんだ、もうどこ行っても後期しか走ってなくってね。まあ逆にベルファイア前期のアルファードを見ると、わあまだ走ってるんかいっつんでね思ったりするわけで、
ちょうど国道50号と国道17号がぶつかるところで、ぶつかる一つ手前の交差点でね、今から止まりますと。ちょっとこれ左側に行っていいかな、ね、ここがね、もうここラストスパートの一歩手前だよ。ここまで競ってたりするとラストスパートの一歩手前ね。皆さんよくここ覚えておいてください。国道17号とちょうどこの50号がぶつかる辺、ここがねゆるーく左にこう曲がっていくわけだね。で西に向かっていくと、ちょうどこの辺方角的にはね、北西だと思うんだけどね。その辺りでもうすぐ信号変わっちゃうかな。変わりました。